こんにちは、キワレの甲田です。今日はこちらの足枕の効果についてインストラクターの沼田さんとお届けしたいと思います。こちらの足枕なんですけれども、寝ているだけで下半身の歪みを取ってくれる商品になります。腰痛とか、冷え性や、足のむくみに悩んでらっしゃる方ってすごく多いと思うんですけれども、そういった方にすごくおすすめな商品です。寝ているだけで下半身の歪みを取ってくれる秘密が硬さと高さにあるんですよね。はい、そうなんです。まず寝ている時に非常に大事になってくるのが、かかとと股関節の部分なんですね。この足枕はこの硬さと高さを調整することによって、かかとと股関節の部分がストレスフリーになる設計になっています。そうすると足の緊張がほぐれてリラックス状態になるので、下半身の緊張がほぐれて固まっていた筋肉もほぐれたりとか、血液循環がとても良くなるので、体が本来の元の位置に戻るんですね。それによって歪みが取れていくという仕組みになっています。じゃあ開発の時に、はい、いろんな高さとか硬さの素材を大量に仕入れて、はい、でそれぞれ試してたんですよね。はい、そうなんです。私たちもどの高さでどの硬さがいいのか、一番体がリラックスできるのかって今知らなかったので、一個一個硬さをちょっと変えては体の変化をチェックして、高さをちょっと変えては体の変化をチェックしてっていうのを繰り返して、一番体がリラックスできるこの硬さと高さっていうのを導き出しました。こちら側に、ふくらはぎを乗せて、はい、こちら側にかかとを乗せるようなイメージなんですけど、はい、それぞれこの2つも硬さが違うんですよね。はい、そうなんです。かかとにはかかとに適した硬さがあって、ふくらはぎはふくらはぎに適した硬さがあるんですね。で、体がリラックスできるにはそれぞれちゃんと適した硬さを置いてあげるのが一番いいので、ここの足枕では2つの素材を使っています。寝ているだけで、体の下半身の歪みを取ってくれる足枕なんですが、腰痛や冷え性、足のむくみにお悩みの方にすごくおすすめな商品となりますので、ぜひ試してみてください。